目の前のものは何なの、ビビアン？これはホタルかなんかだわ。寒いんだろ？それでも肩にかけとけよ。だ、仕方ない、そうしてあげるわ。情けないわね。二人とも男の子でしょ。このぐらいの寒さ何よ。もうマリーベルたちは一体何してんのよ。もうダメじゃない、いたずらするなんて。変だ、おいらの勝手だよ。こりゃ花魔法を盗んだクリスって魔女の仕業だな。